私たちの失敗を失敗に終わらせるのではなく、世界の皆様、どうか教訓として役立ててほしいのです。水俣条約は水銀が原因で起きた水俣病を教訓に、世界で水銀の排出を規制することなどを盛り込んだもので、条約の採択に向け、昨日から世界120カ国が参加した外交会議が始まりました。安倍総理はビデオメッセージの中で、世界から水銀をなくすために力を尽くす責任が日本にはあると決意を述べました。また石原伸晃環境大臣は、環境省として発展途上国に対し、水銀を削減するための技術支援などにおよそ2億円の支援をすることなどを明らかにしました。会議では今日、水俣条約を採択する予定です。